今日のテーマは冷蔵庫。第4問。1960年代、昭和35年から44年に冷蔵庫が一気に普及した。一番大きな理由はどれでしょうか。1、国の助成金。2、電気の普及。3、海外からの輸入。正解は2、電気の普及。1960年代の高度経済成長期には農村にも電気が届き、全国で冷蔵庫を使える環境が整いました。1900